レスター殿、キース、チャールザス。ごめんなさい、キースさん。リアナが逃げようとし。これ我がカルザス、これで終わりだ。そうか。リアナが逃げようとし、あの魔術師、ここは裏口へ。焦るなよエルウィン。そうだな。灼熱の炎で全てを飲み込め。ここも
なくちゃいけない。う